こんにちは。大場内科クリニック院長の大場慶一郎です。CPAP 治療しています。どんなベッドで寝たらいいですかという質問を時々受けます。マットレスが大事ですよね。どのくらいの硬さがいいでしょうか。深すぎない方がいいですね。深すぎると体が沈んでしまって首がですね折れ曲がってしまってこの気道が塞がってしまいますので、柔らかすぎない方がいいですね。硬すぎてもですね寝返りが体痛かったり疲れが取れなかったりします。ご自身に合ったベッドをしっかり選んだ方がいいと思いますね。マットレス時にはお値段もピンからキリまでありますので、ご自身の予算の中で体に合ったものを選ぶようにしてください。